コンタクト社長吉田チャンネルをご覧の皆さん、どうもこんにちは、 D です。今回はコンタクト社長吉田チャンネルの乗っ取り企画でございます。カラコンの動画はいろいろ今まで出してきたと思うんですけど、カラコンの歴史についての動画って出したことなかったなって思って、今回はカラコンの歴史について触れてみようっていう企画でございますね。というわけで早速撮っていきましょう。はい、そもそもカラコンっていつ頃に発明されたか知ってますか？まずカラコンのルーツになっているコンタクトレンズなんですけど、原理を発明した人が、諸説あるらしいんですけど、1508年にレオナルド・ダ・ヴィンチが発明したっていうふうに言われているのが一番有力らしいです。そこから、月日が経って、ドイツのカール・ツィアス社が色付きレンズ、つまりカラコンを発明したと言われています。その後各国でカラコンが普及し始めて、日本では90年代平成初期頃ですねに登場し始めたらしいです。これがカラコンの起源でございます。どうですか、なかなかディープな回になりそうじゃないですか。次、平成のトレンドについてですね。先ほど説明した通り、日本のカラコンって平成初期に登場しました。ただ当初のカラコンはまだ一般の方には全然普及していなかったんですよね。ですけど、あることをきっかけにカラコンがめっちゃ人気になりました。それが2000年に入ったぐらいに、芸能人とかモデルの方が使用していたことをきっかけに使用者が爆増したんです。そんなカラコンなんですけど、平成当初流行っていたカラコンってどんな感じか皆さん知ってます？ストリートファッションとか、エレガント系とか、裏原宿系とか、いろいろトレンドがあったんですけど、当時は特にカラコンとマッチした文化っていうのがギャルですね。当初のギャルはファッションはもちろん、顔とか目元を強調するスタイルが結構流行っていたんで、それに合わせてデカめタイプのカラコンとかが特に人気でした。その後ギャル文化を筆頭に、さまざまな個性的なファッション文化にカラコンが普及していったんですよ。じゃあ次に流行ったカラコンのトレンドについてです。さっき言った通り、2000年からだいたい2010年頃ぐらいかな、世の中のトレンドって割と個性的なファッションが多かったんですけど、そこから少しずつ経済が不景気になっていくんですね。そこで世の女性の間では婚活ブームっていうものが流行ったんです。つまり女性は個性的なメイクをしていたんですけど、そこから男性受けのいいメイクにスイッチする必要があった、スイッチされていく方が多かったっていうふうに言われています。ということはそうです、ナチュラルメイクとかモテメイクっていうのがこの頃から流行り始めたんですよ。ナチュラルメイク、モテメイクはカラコンで言うとナチュモリですよね。そうです、ナチュモリなんです。どうですか、流行ってたカラコンのトレンドは知ってても案外その背景まで知らないことが多いと思うんで、改めて聞いてみると面白かったりしません？続いて令和のトレンドについてですね。結論から言いますと、令和の現トレンドはナチュラル韓国系、あとナチュラルハーフ系、この2つかなっていうふうに僕は考えています。ナチュラル系は平成から続くトレンドではあるんですけど、同じナチュラルでもより着色直径とかカラーが洗練されたものが増えて進化しているナチュラル系になっているのかなっていうふうに思います。あとは令和になってからはおうち時間とかでですね、いろんな人と、SNS を通してつながったりってことが増えましたよね。それによって令和のファッション文化ってよりグローバル的な感性を取り入れ始めたのかなっていうふうに僕は考えています。カラコンだけでの差別化って正直カラーも似通ってきてたり難しかったりするんですよ。その絶妙な商品ごとの違いと、あとはメイクとファッションですね、この3つでトレンドが決まるって風に思ってるんで、皆さん今後のトレンド見逃したくないよって方はファッションとメイクの流行りもしっかりチェックしていくのがおすすめです。はい、というわけで今回カラコンの歴史を知ろうっていうなかなかニッチな企画でございましたが、いかがだったでしょうか？ちなみに私は普段レクチャーを受ける側の人間なのでとても緊張しました。今後もこんな感じのコンタクトにまつわる雑学系動画を出していこうかなっていうふうに思いますので、気になる方はぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。今回の動画は以上となります。また次の動画でお会いしましょう。